背番号3番、浦島貴弘です。ポジションはディフェンスです。年齢は33歳です。今年で何年目になりますか？今年3年目です。チームメイトからは何て言われていますか？浦さんが多いですね。はい。チームメイトで仲いい選手は？仲いい選手、まあ特に誰っていうのはないですけど、まあ全体的に喋るようにします。とあと若手ってあんまり、ね、ベテラン組に喋るっていうのがないんで、まあ自分から積極的に若手で喋ったりご飯連れてったりとか、まあ自分の家に呼んだりとかして、まあ交流深められたらなっていう感じです。年末年始は何して過ごされてましたか？年末はまあ子供のサッカーの大会についていったり、まあ自分はゴルフを2回ぐらい行きました。大分でやりたいこと、まあ家族でちょっと温泉にもうちょい回れたらなと思います。まあ、あと美味しいご飯屋さんに行きたいですね。自分の性格を一言でお願いします。負けず嫌い。こだわりはありますか？サッカーでは、試合用のスパイクはこだわってます。じゃあチーム内で入れ替わるのはどの選手と入れ替わりたいですか？2人挙げたいんですけど、1人は隼人、あのスタミナを自分も欲しいっていうのと、あともう一人は藤本高美のスピード。僕は足遅いんでスピードがあったかなと思います。自分のアピールポイントお願いします。アピールポイントは、まあ、1対1の対人と、まあ、攻守でのヘディング。最後に今シーズンの意気込みとファンサポーターメッセージを。今シーズンは、まあ、去年3位やったので、まあ、それ以上の結果を残すっていうのと、まあ、個人的には、まあ、3年連続ベスト11目指したいと思います。今年1年、コロナでまだ大変ですけど、熱い応援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。25番ミッドフィルダーの小川智弘、23歳です。今年で何年目ですか？今年で2年目になります。チームメイトからは何て呼ばれていますか？チームメイトからは小川って呼ばれてます。仲いい選手は誰ですか？仲いい選手は、まあ、同期の土田選手とか小倉選手だったりとか、まあ、先輩で言うと、まあ、仕事で一緒の藤本選手とか西村大吾選手が仲良くさせてもらってます。年末年始は何して過ごされてましたか？年末年始は実家に帰って家族とゆっくり過ごしたり、友達と会ってご飯食べたりしてました。私、大分で言いたいことは何ですか？別府の杉の湯ホテルに行ってみたいです。バイキングとか有名だし、なんか花湯とかプールもあって、なんかすごいいいなと思ったんで、ちょっと行ってみたいなと思いました。自分の性格を一言でお願いします。自分の性格、結構マイペースな方かなと思います。こだわりはありますか？こだわり、なんか買い物する時とかオンラインじゃなくて結構店に行ってちゃんと目で見て買うことが多いかなと。質感とかが分かるので、やっぱ店舗に行って見て買うことが多いです。チーム内で入れ替わるならどの選手と入れ替わりたいですか？中村誠選手です。やっぱあのフィジカル、あの体つきになってちょっといろんな人を吹っ飛ばしたいなと思うので。自分のアピールポイントお願いします。まあ、ボールタッチだったりとか、チームのために精一杯走ってる姿を見せられればなと思います。
最後に今シーズンの意気込みとファンサポーターへメッセージを。王座奪還に向けてチーム一丸となって頑張るので応援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。